そうなんだ。実は私もお店やってるんだよ。あ、私ソフィーって言うんだ。私はコルネリアです。もし手持ちのもので増やしたいと思うものがあったら渡してくれればそっくり同じものを用意できるです。ソフィーさんがうちでお金を使ってくれると晩ご飯のおかずが一品増えるから。このお店をもっと有名にするにはどうしたらいいんでしょうか。私の場合何か増やすとその分身長が縮むです。ああ、でも大丈夫です。こういう時のために普段から対策をしてるです。はい、まずミルクを欠かさず飲んでます。お願いするです。どんどん撫でて乱れ蹴りです。ああ、喉が渇いたな。ミルクが飲みたいな。ホルストさんに品物を届けに来たらそのお礼に。はい、とっても気に入りました。もう私の宝物です。でも私がどこから来たのか故郷は知りたいと思ってるです。だからそれまではこのお店を頑張るつもりです。頑張ってキルヘンベル1のお店を目指さないとね。